こんにちは、マッツーです。今回は OPPO Reno 11A をレビューしていきたいと思います。今回 OPPO さんからお借りしてレビューしております。ありがとうございます。はい、というわけでこの OPPO Reno 11A、 大人気の OPPO Reno A シリーズの最新機種となっております。隣に置いてあるのは OPPO Reno 7A なんですが、 7A、9A と比較的似たようなスペックを維持しながら進化していましたが、今回 OPPO Reno 11A は大きくガラッとこう変わっています。ただフォルムは似てるんですけど、中身はだいぶ進化してるなという印象があります。今回ね、画面も 6.7 インチと大きくなっておりますが、大きさはほとんど同じぐらい、ちょこっとだけ大きくなってるんです。OPPO Reno 11A の大きな特徴というのはやはり急速充電の対応なんじゃないかなと思います。 OPPO 独自の、急速充電技術、 67W のスーパーボックだけではなくて 55W の PPS 充電にも対応していると。朝起きて、あ、電池なかったっていう時にガッてこう刺して、すぐね、短時間で充電できるというのも快適なんじゃないかなと。はい、カメラもね、印象変わっておりますが、6400万画素の標準カメラを含む三眼構成となっておりますし、でも明るい環境とかであればね、かなり綺麗に2倍とかでも撮影ができます。画面も結構綺麗だったりもするので、撮影体験はね、かなり満足できるんじゃないかなというふうに思います。今回はこの OPPO Reno 11A を実際に使って感じたスペック表には現れないメリットデメリットをまとめていきたいなというふうに思います。では行ってみましょう。はい、というわけで今回は OPPO Reno 11A と、隣にあるのは OPPO Reno 7A です。ちょっと 9A は 7A とほとんど変わらなかったんで、今回買わなかったんですが、 Reno 11A をと、Reno 7A を、主に比較しながらレビューをしていきたいなというふうに思います。ちょこっとだけ大きくなってるんですが、縦が 2mm、 横が 1mm しか、大きくなってないんですよ。見てください、このコーラルパープルを今回お借りしているんですが、コーラルパープルの背面すごくないですか。これ見るとですね、かなりギラギラしてます。こうしたらいいかな、結構ね、この大理石を見ているようなギラギラとしたような、背面で、なかなか面白いですね。もう一色ね、グリーンのカラーもあるんですけども、グリーンのカラーに関しては今回こっち、今隣に置いてある OPPO Reno 7A でもね、背面で採用されてます OPPO GLOW というね、サラサラとした独特な気持ちよさを誇る背面加工技術であります OPPO GLOW が施されております。このダークグリーンもなかなかかっこいいんですよね。今回だから白とか黒っていう結構無難な色は採用されてなくて、コーラルパープルとダークグリーンの2色展開という形になっております。ぜひ実物も見ていただければと思うんですが、いや、いいですよ。価格的にはですね、一応4万円台ギリギリ4万円台ぐらいの価格だったりするんですが、この4万円から7万円台のミドルレンジのスマートフォンって、6.1 インチ程度の結構コンパクトなボディのスマホが多いんですよね。Pixel 8a も、Acos Sense 8もで、 Xperia 10 Mark 6 も全部 6.1 インチなんです。で、それからするとですね、この OPPO Reno 11A は 6.7 インチと、もともとね、OPPO Reno 7A とかもちょっと大きめなディスプレイだったりは、したら 6.4 インチっていうね、少し大きめなディスプレイだったりしたんですが、さらに大きい 6.7 インチというところで、ちょっとね、文字が細かくて見えにくいというような方でも、安心して使える。初期設定の状態も結構なかなか文字が大きくて見やすいんですよね。で、大きい画面を搭載してると、重くなりそうな印象もあるんですが、OPPO Reno 11は軽いです。はい。去年の OPPO Reno 9A だとか、OPPO Reno 7A と比べても、ボディはほとんど大きくなってない。先ほども言った通り縦 2mm、 横 1mm しか大きくなってないというところもありますし、ベゼルがね、徹底的にこうなくなってる。ちょっとね、角のところとかは若干あるような感じもするんですが、ね、去年の OPPO Reno 7A、9A とかと比べても下のね、ベゼルとかも全然違いますよね。かなり広がっていて、これはなかなかミドルレンジのスマートフォンとしては脅威なんじゃないかなというふうにも思います。あとね、ディスプレイもね、ちゃんと綺麗なディスプレイを搭載しておりますし、写真とかもですね、結構やっぱり大きな画面で撮れるので、そういう意味では分かりやすくて見やすいなという印象もあります。これそれぞれのね、スマホで撮っている同じシーンだったりもするので、
カメラによる違いっていうのもあったりはするんですけれども、なんか結構綺麗に撮れてるなという感じはありますよね。で、あの 120Hz のリフレッシュレートも対応したりもしますし、普通に写真撮影時にもね、結構ディスプレイ表示も綺麗だったりするので、実際の撮れ高よりも綺麗に表示されるような印象もあって、なかなか非常に撮影体験はいいなというふうにも思います。 OPPO Reno 11A は急速充電にも対応しております。この価格帯でね、急速充電対応してたというのはちょっと珍しいところでもあったりするんですが、最大でですね 67W のスーパーボック、これはあの OPPO の独自の充電技術ではあるんですが、充電、67W の充電ができます。これに関しては一応、OPPO の純正の充電器を別途購入をすることで 67W 最大充電ができるという形になります。で、個人的に嬉しいのはこのスーパーボックってやつだけではなくてですね、他社でも採用機種の多い PPS 充電にも対応しているという点なんですね。 PPS 充電ってね、Galaxy スマートフォンは結構 45W とか 25W の急速充電対応しているものが多いです。 PPS でね対応してたりもしますし、パソコンとかタブレットとかでも PPS 対応しているものは結構多いというのが特徴的です。こちら実際にやってみましょうか。現在ね、バッテリー の残量は 32%、今 32% で今挿していますが、これ20W ぐらいなのかな。はい、現在は 20W ぐらいですね。 30% ぐらいだとね、はい、20W だったりもするんですけれども、一応最大で、55W 出てます。 PPS 充電の場合ね、あの 100% までずっと 55W が出続けるというわけではなくてですね、バッテリーが空いに近い状態とかだと 55W の速度が出たりもするんですが、例えば 50% 程度だったら 20W とかね、 70% 程度では 15W とか、そういうような形でだんだん出力が小さくなっていくような形にはなっております。それはね、注意していただければと思いますが、結構ね、私この前使った時に、あ、やばい、もう充電が 10% ぐらいしかないっていう時にぐさっと刺して充電すると15分で 70% ぐらいまで充電ができたんですよね。だから結構ガッとカバーしてくれるような感じがして、今もね、だんだんこうパーセンテージ上がってきてると思いますが、こういう感じでなかなかね、早くて充電ができるのはね、いいなという感じもするんですよね。あとはですね、 SIM トレイがここにあるんですが、はい、SIM トレイを取り出してあげるとですね、こんな感じです。こんな感じで SIM が1枚、 SIM が2枚、はい、2枚入るのとマイクロ SD も入れられるという形になります。 SIM2 とマイクロ SD が配端にはなっているんですが、物理 SIM2 枚入れられるという使用方法と、マイクロ SD を入れるという使用方法もできるというような形で、今でもね、物理 SIM、デュアル SIM で使えるっていう仕様ができるのは、OPPO さんすごいなって感じありますね。最近は結構ですね、物理 SIM2 枚は入れられないようになっている。物理 SIM は1枚で、あとは eSIM っていうのも多いんですけど、ちょっと今 SIM は挿してないんですが、eSIM もちゃんと対応しております。はい、なので eSIM を使ってデュアル SIM を使えば、マイクロ SD もね、制限なくデュアル SIM でも使えますし、 SIM を2枚挿すということもできるというのがなかなかいいですよね。こういう運用、柔軟に運用ができるというのは、多分同じ価格帯では他社なかなかなかったりもするので、なかなかいいですね。でデュアル SIM で物理 SIM2 枚での運用も最近では結構珍しくなってきていて、最近のスマホだったら Zenfone 11 Ultra とかだったらできるのと、 Xiaomi も Xiaomi 14 Ultra はできたりもするんですが、案外ね、できないものも増えていたりもするので貴重なんですよね。なんでコスパと、デュアル SIM の使用を重視したいという方はぜひ使ってみていただければと思います。でさらにこいつは、はい、お財布携帯も、対応しております。はい、スイカ、ID、クイックペイ、ナナコ、ワオン、楽天 AD、それぞれ使うことができますので、ぜひ使ってみていただければなと思います。ここら辺とかもちゃんとしっかり対応してくれてるのはね、 OPPO Reno 11A、 まあ、OPPO Reno A シリーズの、メリットかなというふうにも思います。はい、続いてはスペックです。OPPO Reno 11A から OPPO Reno 5A まで以上4世代書いておりますが、まあ、こんな感じで大きさそこもあんまり変わらずに、重さもそんなに変わってないんですよね。 177g で今回ディスプレイ最大サイズの 6.7 インチ対応しております。その他のスペックはね、先ほどもさっき大体言ったんですが、バッテリー 5000mAh ということで、シリーズ的には最大の容量となっているというところです。で注意していただきたいのが防水防塵です。防水防塵今回 IP65 というところで、68ではなくなっているというところですね。防水性能が若干
下がっているというところは注意していただければというふうに思います。あとはですね、イヤホンジャックも今回非搭載になっています。そこはねご注意いただければと思います。今までOPPO Reno 9A まではイヤホンジャック搭載されてたんですが、イヤホンジャックは非搭載という形です。価格は、48,800円、メーカー版では、価格という形になります。徐々に上がってきてはいるんですが、でも4万円台を維持してくれているというところですね。円安のこの時期なんですけど、この買いやすい価格帯で、しかもあの急速充電とかね使えるっていうのはなかなかすごいなというふうには思うんですよね。で、使いやすい、機能的に進化してるっていうのはいいなというふうにも思います。他社のスマホとねスペック比較するとこんな感じになります。こういう形で、まあ他社のスマートフォン比較的 6.1 インチのサイズが多いというところで、一回りちっちゃいんだけど、重さはね、まあピクセル 8A よりは軽いですからね。なかなか持ちやすいなという感じがします。バッテリーもピクセル 8A 以外は全部ね 5000mAh で、まあほぼ統一という形になりますが、その中でも急速充電がね最大 55W の急速充電対応しているっていうのは大きいなという感じでもあります。あとはねマイクロ SD 対応、ただイヤホンジャックは今回非搭載になっているっていうのはご注意いただければというふうに思います。一応あのお財布携帯が搭載されている他社のスマホと比較してみましたが、この中でも一応一番安い端末だというところは押さえておいてください。今回した結果だとですね、OPPO Reno 11A が56万、OPPO Reno 7A が45万って感じです。 OPPO Reno 11は最大で60万点ぐらいまではいけました。これぐらいのスコアまでいけるというところです。だいたい 1.34 倍ぐらい、まで、一応スコアアップしているよというところです。全体的に特にこう CPU とかね、あとはメモリー、UX ここら辺が、まあ、上がりやすくなってるのかなという感じでもあります。アンツスムベンチマーク、他社と比べるとこんな感じになります。OPPO Reno 11A は、一応何回か測定して最大のスコアのものを出しているんですが、最大で608,747というところですね。他社のスマホと比較すると、まあ、Pixel 8A はやっぱりね、Google Tensor G3 が高性能なね、Pixel 8とか8 Pro と、まあ、同等のチップを搭載しているというのもあって、まあ、一回り、ね、頭一つ飛び抜けてる印象はあるんですけれども、はい。あとはね、GPU のね、スコアが、ライト版か、通常版かっていう違いがあります。Pixel 8A は通常版なんですが、それ以外の、3社はライト版だったりもするので、はい、まあそういう違いはあるんですけれども、まあこんな感じで、それ以外の、ね、Pixel 8A 以外のスマホの中では、大体同じぐらいなんですかね、まあ一番いいぐらいの、感じのスコアになっています。動作的にはですね、例えば、Twitter 開いております。Twitter 比較的重いアプリだったりするんですが、全然サクサクですね。はい、サクサク動きます。ちょっとね、あの文字大きめですよね。あの 6.7 インチなので文字大きめだったりはするので、見やすさもあるかなとも思いますし、まあ、若干こうスクロール量は大きいので、スクロール量はいるかもなって感じはするんですが、こう感性に従ってこうブーってこう回しちゃえばね、全然ありだなっていう感じもあります。OPPO Reno 7A もまあ快適であるので若干のカクつき感じますよね。まあ、そんなに変わらないかな。とは思う。でも快適だなっていう印象はありますね。はい。うちのサイトを開いておりますが、うちのサイトをね、マッツスクエアのサイトなんですけども、こんな感じで、もうすごい快適ですよね。こんな感じで。はい。快適に、見れます。ブラウザの場合は、まあそんなに変わらない感じもあるんですけど、まあこんな感じでね。サクサク、使うことができたりもします。で、カメラアプリなんですが、カメラアプリの起動をちょっと試してみますね。せーの。はい。ちょっとね、実はタップ若干左側 11A の方遅れたんですが、でも 11A の方が速くなってるの分かりますよね。せーの。はい。まあ、11A の方が速いですね。写真撮ってあげても。まあ、ここら辺だったらそんなに変わらないかもしれないんですけど、はい、というところで、やっぱり動作快適に使えるなという印象はあります。今回、OPPO Reno 11A のカメラは、6400万画素の標準のカメラ、あとは、超広角が8メガピクセル、800万画素、マクロの200万画素、3眼となっております。去年は48メガピクセル、8メガピクセル、2メガピクセルという形で、メインのカメラの方がね、標準カメラの方が、48メガピクセルから64メガピクセルに進化していると。
というところです。はい、こちらのフロントカメラね、位置も変わってるんですよね。左上から中央にパンチホールが変わっているというところと、フロントカメラ32メガピクセル3200万画素に進化しています。なかなかね、フロントカメラを綺麗に撮れるんですよ。はい、ぜひちょっと使ってみていただければと思うんです。なかなか綺麗に撮れてるのでね、いいなというふうに思います。おお、自撮りも 4K で撮れるんですね。ああ、3200万画素で撮れます。はい、なかなかいいですね。はい、これはオッポリの 7A です。オッポリの 7A の自撮りはこんな感じです。パンチホールが横にすると下側なんですけど、偏ってるので目線が一瞬迷います。はい、というわけで、ちょっと写真撮ってみたので、ご紹介していきたいなというふうに思います。これがオッポリの 11A の超広角ですね。なかなか綺麗に撮れているんですが、これが1倍です。で、2倍です。今回ね、2倍も、クロップズーム一応搭載されているというところで、比較的綺麗に撮れてるかなと思います。6倍です。オッポリの 7A は6倍まで撮れていたので、はい、6倍でも撮っております。最大は10倍まで撮れます。オッポリの 7A は、ね、1倍です。オッポリの 11A の1倍と比較すると、ちょっと色味が違うかなって感じですね。これがオッポリの 11A。これがオッポリの 7A ですね。ちょっとオッポリの 7A よりは、オッポリの 11A の方が自然になったかなって感じは少しあるんで、まあ、メリハリもあるかなとも思うんですが、全体的にオッポリの 11A の方が暗めに映ってる印象はあります。少し暗いかなって感じはあります。で、6倍同士でちょっと比較してあげるとこんな感じです。オッポリの 11A とオッポリの 7A で6倍で比較してるんですが、オッポリの 7A のがパリッとしているので写りがいいかなって一瞬思ったりはするんですが、結構ズームしてあげるとオッポリの 11A のが綺麗に撮れているっていうことが多いです。別のシーンでなんですが、これ6倍撮ってみます。これちょっとね、ぼやんとしてるようにも見えるんですが、オッポリの 11A の6倍。あの1倍から6倍まで撮っあのズームしてるので、画像若干悪くなってるのはしょうがないかなとは思うんですけど、でもね、意外とね、暗いなりに綺麗に撮れてるんですよ。で、オッポリの 7A の方が明るくはなっています。で、こう見ると、オッポリの 7A の方がちょっと綺麗かなとか思っちゃったりするんですけど、並べてみますね。並べてみるとこうです。並べてみるとこうなんですが、これをですね、オッポリの 11A の明るさをオッポリの 7A ぐらいまで上げまして、真ん中あたりをね、ちょっと部分拡大してあげるとこんな感じになります。こうなる、やっぱりね、拡大するとね、デジタルズームをさらに拡大してるので荒くなっちゃうのはしょうがないんですけど、こうやって見比べるとオッポリの 11A の方が綺麗に撮れてますよね。この縦縞のボヤント感とかっていうのは、まだオッポリの 7A のがちょっとボヤボヤとしてると思うんですが、これがオッポリの 11A はある程度はっきり撮れてます。グランドの字ですね、とか PA の字とか字に関してもくっきり感はオッポリの 11A のが出てます。はい、ちょっとね、明るさが暗めに撮れるのが若干損してるかなって感じはあるんですが、これとかはね、例えば SNS とかアップする前にちょっとこう明るめに補正をしてあげたりとかすれば、まあ比較的綺麗に撮れるんじゃないかなという感じでもあります。ちなみに、Pixel 8a はこんな感じですね。はい、アクオスセンス8もこんな感じです。ちょっとぼやんとしてるよね、アクオスセンス8ね。Xperia 10 Mark 6 もこんな感じです。6倍で全部揃えて撮って、並べてみました。同じところを部分拡大して明るさも揃えてみました。で、そうするとこんな感じになりました。こう見るとオッポリの 11A は結構いいとこ行ってますよね。 Pixel 8a よりなんか綺麗な感じもするんです。 Pixel 8a も若干ぼやんとしてたりもするんですね。で、アクオスセンス8とか、Xperia 10 Mark 6は、この背景のね、この縦縞のライン自体がもう潰れてるような感じになっているので、両方ともクロップズームは搭載されているはずなんですが、結構荒く映ってます。それに比べると、オッポリの 11A は、なかなか綺麗に撮れてるなという印象だったりもするんですよね。これはなかなか面白いなと思います。特にこう、屋外とかの比較的明るい環境であれば、こういう風に綺麗に撮れるというのは面白いなっていう感じしますね。他にもですね、屋外の環境とかだと、例えばこれですね、オッポリの 11A はこんな感じです。これ、羊のショーンのおじさんですね。はい、Pixel 8a こんな感じです。色味はやっぱりちょっと違うし、やっぱり少し
こう暗めには撮れるのかなって感じはあるんですけど、ただ細かさとか見てあげてもね、綺麗には撮れてるなという感じではあります。一応この4機種の中では一番安いですよ、オッポリの 11A なんだけど、これぐらいの、綺麗さで撮れるというところですね。屋内でも撮ってあげるとこんな感じです。オッポリの 11A、 普通に屋内でもそこそこ明るければ、綺麗に撮れるなという印象はあります。これのシーンとかだとピクセル 8A よりもなんかちょっと明るめに撮れるというか、そういうような感じに見えるのも印象的だなという感じですよね。これ映画館の、ロビーの上を撮ってるんですけど、オッポリの 11A、 ちょっとやっぱり、他社のエクスペリアとかのエクスペリア10マーク6のカメラで撮ってあげると夜景モードとして一回認識される程度の暗さではあります。で、三角のこれ、ディスプレイです。窓じゃなくてディスプレイになります。なので、カメラによってはちょっと明るく撮れすぎる場合もあったりするんですが、オッポリの 11A、これだとバランスはいいかなという感じがします。超広角だとこんな感じね。やっぱちょっと暗めではありますよね。間接照明みたいなのが周りについてたりもしますが、いう感じがあります。2倍になると、ちょっと荒いかなって感じもするんですが、屋内になるとちょっとやっぱりオッポリの 11A はちょっと弱いかなという感じではあります。リノ 7A はこんな感じです。ちょっと後で比較しようとは思うんですが、オープリノ 7A とね、これ2倍ですが、比較してあげるとこんな感じです。リノ 7A と比べると、くっきり感は増していて、比較的綺麗に、撮れているという、この改善は見られるなという感じでもあります。これはだから、屋外のシーンと、そんなに変わらなく綺麗に撮れてるなという印象でもあります。今のシーンを他社のスマートフォンでも同じ、すべて同じ6倍で取り比べるとこんな感じになります。はい。ちょっとオッポリの 11A だけ若干上にずれちゃったんですけど、はい。これ見比べてあげるとですね、この粗さの違いはわかるのかなと思います。屋内になると、やっぱりオッポリの 11A は、絵として比較的さっきよりは明るく撮れてたんですよ、実は。さっきは屋外の時は明るさ 40% アップじゃないと、他社のスマートフォンと揃わなかったんですが、それに比べると 20% アップで済んでるので、明るさとしてはちょっと明るくなってるんだけど、全体的に粗いというのが、しょうがないんだけど、っていうところでかなというふうに思います。このシーンで言うとやっぱピクセル 8A が一番、鮮明には撮れてるなという感じあります。アコースエンス8もちょっと粗いし、エクスペリア10マーク6も粗いんですけどね。ただ、オッポリの 11A が一番粗いかなという感じではあります。なので、どちらかというと、オッポリの 11A は、屋内よりは屋外で撮る。で、あとは、屋内で撮る場合にも、ズームアップしない方がいいかもしれないなという感じがします。1倍だったら比較的意味取れるので、っていうところです。で、あとですね、別のシーンなんですが、真っ暗で酷でしょうって思ったりはすると思うんですが、ちょっと前に、ホタルを見に行った時に、ホタルって真っ暗な環境じゃなきゃ見れないじゃないですか。で、周りにちょっとほんのり街灯がついていたんです。ちょっと遠くのところにほんのり街灯がついていて、ある程度の明るさはあったりはするんですが、ちょっとやっぱ暗めに撮れるなっていう感じではあります。これ、ピクセル 8A ではこんな感じです。はい。ピクセル 8A では、これも粗いんですよ。これも粗いんだけど、粗いなりに、ちょっと映し出せるかなっていう感じであります。はい。アコースセンス8はこんな感じです。ちょっとこの時まだエクスペリア10マーク6買ってなかったので、エクスペリア10マーク6の作例はないんですが、こんな感じですね。アコーセンス8もやっぱり夜景ではちょっと弱いかなっていう感じであったりはします。一応、このシーン、実際にはどういうシーンかっていうのを、Galaxy S24 Ultra で、撮ったのがこれなんですが、こんな感じのところを、でも周りあんまり街灯はついてない状況で撮ったら、ああなったよっていう感じになります。こちらお食事のシーンだったりもしますが、これタイですね、はい、撮っておりますが、結構ねこのカラーがあるシーンとかだと綺麗に撮れるなという印象があります。でこれ横から撮ってあげるとこんな感じ、ちょっとぼやんとするところもあったりはするんですが、でも比較的こう綺麗に、撮れてるなという印象はあります。オッポリの 7A の方がだから、ね、色の感じはオッポリの 7A の方が鮮やかな印象はあるかなという感じではあるんですけどね。
食事は実はリノ7の方がある程度周りが明るかったら、綺麗に撮れるのかなって感じもするんですけどね。これは多分なんか色の調節の問題なのかもしれません。ちなみにピクセル8はこんな感じです。いつも寒色気味に、はい、撮れることが多いですけど、これでもピクセルの中では改善はしてるんですけど、あともう一歩だなって感じはあります。アコーセンス8はこんな感じでございますね、という感じで、もう一度オッポリの11見せるとこんな感じですね。ちょっとこう黒が強い感じにも見えますよね。なんかiPhone チックな黒の強さっていうのも少し感じるなという感じがします。あとはですね、これかき氷です。これちょっと横サイドからねこうやって撮ってるんです。このキメの細かさとかっていうのはね、オッポリの11なかなか、綺麗に撮れてるなという感じがします。オッポリの7はこんな感じでちょっとふわっついてるんですよね。色はいいんだけどちょっとどぎつくてふわついてる感じがあるので、こういうシーンはオッポリの11はなかなかいいかなって感じもするんですよね。はい、これがピクセル 8A、 だいぶドス黒く映りますよね、ピクセル 8A はね。あとアコースセンス8はこんな感じですね。アコースセンス8もなかなか独特な色で結構赤強めに撮れたりはするんですが、一番すごいのが、エクスペリアですエクスペリア結構ね食事美味しそうに撮れることが多いんですけど、ちょっとなんかどぎつくなりますね、こういうシーンとかだとね。お寿司とかなかなかいいんですよね、オプリの11A はね。そうそうそう、なかなか美味しそうに撮れたりするなという感じがします。はい、こうやって歩いています。 4K だとですね手ぶれ補正が動画内で使えないというところなので、一応オッポリノ 11A は 1080p60fps で今撮っております。こんな感じで歩いております。歩きながら撮っております。あれ、はい、オッポリノ 11A です。オッポリノ 11A、こんな感じです。今動画撮っております。これなんだっけ。はい、オッポリノ 11E です。オッポリノ11は今ね 4K30fps で撮影しております。 4K30fps です。オッポリノ 11A は AI 機能もそこそこ充実しておりまして、ミドルレンジでは珍しい、はい、消しゴム AI 消しゴム機能も、ついております。例えばこういうシーンとかで、あーちょっと人が映り込んじゃった、ちょっと邪魔だなーって思ったりするじゃないですか。そういう時にはここに編集っていうボタンがあるので、編集を押してあげてですね、はい、AI 消しゴム機能がついています。これをやってですね、こうブーってこう拡大しますよね。はい、ちょっと申し訳ないんですけど、ぐるっと回りします。はい、そうすると被写体を自動的にこうやって、検知して消してくれます。すごいっすねこれ。あ、この人もと思ったら、この人もこうやってグッてやってあげると、ほらちゃんと人、この周りに比較的こう物があっても、人をちゃんと検知して消してくれるっていう機能があるんですよ。これなかなか面白い。こう比較っていうのもね、比較をしてあげると、ほら会った人がいなくなるっていうね。そう、若干こう影残っちゃったり、影だけ消せるかな。影消せたよ、影消せましたよ、すごっはい、こんな感じで、ちょっとなんかタイルまで若干消えてますけど、はい、こんな感じで、消すことができるというところですね。はい、こういうシーンとか結構ね、こう目立つところに人が映り込んでたりとかすると、ああ映り込んじゃったってなるんですけど、そういう時にも AI 消しゴムを使って、グーってこうね、グーってこうね、やってあげると人を自動的に消してくれると。なんか隣のバッグは残してくれたので、隣のバッグももう一回、はい、消してあげましょう。こんな感じで、消すことができます。オンデバイスで処理してるわけではなくてね、はい、サーバー上にで消すという形の処理をしているということなんではあるみたいなんですけど、はい、こんな感じで消すことができますね。はい、あとはね、なんかこういう、なんか名所とかを巡った時に、あれこれどこだったっけ？思った時にはですね、ここに、Google レンズのボタンがあるので、これをボタンを押してあげるとね、すぐ検索してくれます。こういう風に。はい。検索してくれたりもしますし、翻訳もできるというところなんですね。こんな感じで、ちょっと、あれかもしれないんだけど、ね、Google の機能で翻訳をするということもできたりもします。
あとはね、まあ、これ自体はこれアンチのベンチマークなんでそんなになんかモザイクかけるのとこないんですけど、なんかスクショでモザイクかけたいっていう時あるじゃないですか。ね、個人評価って。そういう時にはモザイクをすればいいんですが、モザイクをする時にね、自動でかけられるんですよね。はい。こういう風に自動で、かけたいところにモザイクをかける。で、もしここはモザイクかけなくていいよってとこがあれば、こうタップしてあげれば元に戻ります。はい、ある程度元にも全部が戻るわけじゃないんだけど、こういう風にね、はい、ここはいいやーっていうところは、やっておくみたいな感じ、いうこともできるというところですね。これなかなか面白い機能ですね。はい、というわけで今回は OPPO Reno 11A をレビューしてみました。なかなかねパワーアップもしている、面白い機能もたくさん入っているなという印象もあります。大画面で使いやすい大きさ、ね、軽さ、ね、であと薄さもねあってなかなか面白いですし、あと急速充電も対応していたり、カメラもまあパワーアップしていて、特に外で望遠で撮るとかいう時には、他社の同じような価格帯のスマートフォンに比べると少し安いだけじゃなくて綺麗に撮れてますよね。ちょっと屋内は苦手なところもあったりはするんですが、でもなかなかいいなと、いい線いってるなという感じもあります。これでだから一番安い4万円台ですからねなかなか強いなっていう感じもします。はい、上から下にプッてやってあげればこういう風にね、通知もできたりもしますし、なかなか面白いので、ね、ぜひ使ってみていただければなという風に思います。AI 機能とかもね、はい、充実したりもします。この価格帯じゃ、まあ、Pixel 8A はね、オンデバイスで一応使えるんですが、こいつは一応クラウド AI という形にはなるんですけれども、AI 消しゴムだったり、モザイクかけられたり、モザイクの機能はなかなか面白かったりもするので、SNS によくスクショして、あげたいっていう場合には、あれはなかなかいいですね。はい、ぜひ使ってみてください。はい、というところで、価格4万円で4万8000円になっておりますが、 Y モバイルとかだともっとね安く購入することもできたりするので、これなかなかいいですね。はい、いやー結構この価格帯を使いたいっていう大画面派のユーザーの方も多いと思うんですよ。はい、ぜひねこの OPPO Reno 11A は大きな画面で、でしかも、まあ軽くストレスなく使えますし、お財布携帯も入ってますし、まあ防水防塵は IP65 なので、その防水性能的にはねあるはあるんだけど、ちょっとね縮小されてるとか注意していただければと思うんですが、なかなか便利なのでね、ぜひ使ってみていただければなというふうに思います。コスパはいいですね。というわけでこの動画参考になった方はチャンネル登録高評価ぜひよろしくお願いいたします。その他にも私マッツいろいろなスマホやパソコンなどレビューしておりますのでね、ぜひまた次回の動画でもお会いできればというふうに思います。というわけでマッツでございました。また次回お会いしましょう。さようなら、バイバイ、ありがとうございました。